18世紀のカスティーリアのファンダンゴダンサーファンダンゴは、スペイン起源のダンス、または、それと共に歌われる歌あるいは音楽。特にフラメンコで、男女ペアで踊るダンスが有名。元来は、ギターと手拍子、またはカスタネットで伴奏する活気溢れるダンスで、英語などではその様子から派生した、バカ騒ぎの意味でも使われる。元は6、8拍子で、その後3、8拍子。 三、四拍子にもなった。起源、語源は定かでないが、ポルトガル起源とも言われ、18世紀初めのスペインの記録に見える。18世紀末にはスペインのみならず全ヨーロッパで知られ、バレエやオペラにも取り上げられた。クラシック音楽でも、モーツァルトのフィガロの結婚をはじめ、多数の作品に残る。現在は、スペイン、ポルトガルのほか かつてスペインの植民地だったフィリピンなどでもダンスとして残っている。また、メキシコ南部のベラクルス州では、人々が集いダンスを踊り、楽器を奏で歌を歌う、コミュニティ全体で祝うパーティーのことをファンダンゴと呼び、人々はベラクルス州伝統の音楽である、ソンハローチョの演奏に合わせ、サパテアドを踊る。毎年初夏、ベテランズデーの頃、 アメリカ合衆国のサンディエゴとメキシコのティフアナの間の国境の金網越しに両国のあらゆる音楽を交換し合うファンダンゴアットザウォールが2008年以来開かれている。この場合、ファンダンゴは楽しい集まりのような意味で使われている。ありがとうございます。